1> 約1万本の桜至る所に桜が散見され町中が桜の名所になっているここは福島県三原町この町には樹齢100年を超えるしだれ桜が70本もありその中で最も有名なものが日本三大桜でもある三春滝桜です。 この三春滝桜は江戸彼岸系の紅枝だれ桜で樹高13.5メートル幹回り8.1メートル樹齢は千年を超えると言われています花盛りを迎えると薄紅色の小花を無数に咲かせ その様子がまさに流れ落ちる滝のように見えることから「滝桜」と呼ばれるようになったとも言われていますこの三春滝桜も三大桜のほか2本と同様大正11年に桜の木として初めて国の天然記念物に指定された一本です 三春滝桜から約180キロメートル離れた場所埼玉県北本市の宝光寺で三春滝桜の子孫樹を見ることができました1995年に苗木が植樹され樹齢はまだまだ若いですが美しい半円に枝が垂れ下がり 親譲りの見事な桜に育っていました三春滝桜は世界各国日本各地にこのような子孫樹が植えられています 1,000年を超えると言われ日本三大桜の一つに数えられるその姿の迫力は見る人の心に大きな感動を与えてくれます滝桜保存会その他地元関係者の方々が滝桜の美しさを伝えようと日々活動してくれていることに心から感謝いたします。 ごご視聴ありがとうございましたこの動画が良かったと思われた方は高評価ボタンを押していただけると大変励みになります。